高齢の男性が除雪機の下敷きになった状態で見つかり死亡しました。今日午後1時ごろ、上川の比布町で除雪機の下敷きになった人がいると消防に通報がありました。消防が駆けつけると、男性が除雪機の下に倒れていて、その場で死亡が確認されました。死亡したのは比布町に住む高橋亮さん91歳で、高橋さんは自宅の牛舎の前を一人で除雪していたとみられ、発見時除雪機に挟まれた状態だったということです。警察で事故の状況を詳しく調べています。